ば先週の最後に、急に、なんていうの、なんかもう、ほんと急展開すぎ、なんか予告でさ、予告で急な情報量詰め込まれたみたいな感覚だったんだけどさ、みんな覚えてる？あの、ゆきんこさんのお母さんがさ、まずは京都ご出身の方だったっていうこともすごく急な驚きだったんやな。そしたら急にさ、最後の最後になんかゆきんこさんがさ、なんかさらっとさ、あ、でもうちのお母さんハーフだから、みたいな。いや、ハーフ設定多いよ。いや、本当だよ。そうそうそう。すごいよ。なんていうの、その、うんうん、なんていうんだろう。なんか、いわゆるその何、属性、うん、属性強いね。ちょっと多いよね。なんかてんこ盛りみたいな。いや、すごいな。たまにもらって困るやつだよね、キャラで。え、ちょっと、設定詰め込まれてる。みたいな。なんか、なんか、外国出身だけど、言葉は関西弁で、みたいな。見た目は山戸なでしこみたいなキャラ。なんかもう、わけわかんないけど、みたいな、キャラみたいになってくる。いや、すごいな。なんかね、それだけ聞くとね、でも全然なんかほら、うん、台湾とかだから、全然なんか、そうなんだ。うん、見た目じゃわかんないし。いや、しかもよ、しかもよ、うん、ってことは、ってことはだけど、ゆきんこさんってクォーターじゃんって話やん。そう。なんかちょいちょいいろんなところでね、言ってるんだけどね。いや、皆さん知ってました？それ。知ってる人は知ってる感じかもね。うっそー、やるやん。うん。うん、いやもうそれ、まあ、確かにでも、リエーションもなんか、ゆきんこさんから、聞いてはいたのよ、なんか。前ね、ライブでね、台湾行くって言った時に、そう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 、なんかチラッとなんか打ち合わせとかでね、話してたりは、した感じ。そうそうそう。その時もひどく驚いたんだけれども、うん、なんかほら、うちら喋ったこと忘れちゃうからさ、言ったこともさ、聞いたことも忘れちゃうから。だからなんか新鮮な気持ちで、そうそう。ええってなっちゃったけど、あ、そういえば聞いたことあったかな、みたいな。うんうんうん。そう、でもなんか、いちごまみれ的にはさ、すごい新情報なわけ。なるほど。そうなのよ。覚えてないからね。話した気でいた。だから、そんなに驚くことみたいになってたけど。めちゃくちゃびっくりしたよ。そうなんですよ。実はね。いや、すごいやん。いや、もう本当に、ゆきんこさんって尊いなぁ。わかんない。うちの母親ね。私の設定じゃない。いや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 、ゆきんこさんのお母さんも尊いけど、うん、でもゆきんこさんも尊いやん。いや、なんか、いや、すごいやん。だって、クォーターってなかなかなくない？でも最近多いじゃん。なんか、A さんでもさ、で、ハーフの子とかさ。でも確かにね、いらっしゃるけど、うん、でもなかなかやっぱいらっしゃる、そんなに、ま、いらっしゃるはいらっしゃるけど、でも、うん、ごくありふれてるかって言ってそうじゃないじゃん、やっぱり。ね、でもほら、なんかさ、すごい名前がさ、外国人っぽくて、見た目もちょっと外国人に入ってるのに、実は日本出身で全然英語喋れませんみたいな、インパクト強いじゃん。やばい、まあそうだけど、で、いいじゃん、でも、エマさん、でも納得だよね、なんか結構みんな的にも納得じゃん、なんかさ、かやっぱゆきんこさんって、なんか、うん、なんて言うんだろう、うん、なんかやっぱ、なんていうの、やっぱ肌も白いし、うんうん、なんかそういうなんかその肌の色素とかもさ、なんか薄かったりとか、やっぱなんか綺麗な顔立ちが、いや、めっちゃ褒められてる。いや、なんか本当にだからなんかガテンがいったって感じも、逆に。そう。やった。だから、おーみたいな。イエーイ。なるほど、点と点が繋がったみたいな。ついにいける。ついにいける。もう、もう犯人分かったみたいな。犯人はあいつだって違う。違う。そういうことじゃないんだけど。うん、でもほんとそういう感じ。そうかも。そう。いやー、ほんとね、両親には感謝よね。いや、ほんと感謝だよ。ほんと。いや、意外と謎が多いゆきんこさん。あ、そうなのかな。いや、確かに。全部できたじゃない、これで。そうかなー。いや、なんか確かに、なんか、なんていうの、なんか、やっぱいちごまみれもさ、うん、もう今年で4年目、うん、とかじゃん、うん、でさ、なんかもう、長いこと、たくさんお話ししてきて、うん、ゆきんこさんも、なんか、たくさんお話聞かしてくれてさ、うんうん、なんか結構ゆきんこさんのこと、もう知ってるもんって思ってたけどさ、うん、なんか意外と知らないのかもと思って。あ、そういうとこもあるのかもね。うん、なんか話した気になってたりもするしね。そうだね、そういうこともあるやん。うん、で、やっぱ、ハーフだったり、まあそう、ハーフはお母さんだけど、そう、でもお母さんのさ、まさかお母さんがさ、うん、そう、京都の方だったなんてさ、そんなさ、